フランス・スペイン国境近くのポルトボーの浜辺、ポルトボーの家々街中にあるフレデリック・マレスによる、ゾウ・ポルトボーは、スペイン・カタルーニャ州、ジローナ県アルト・アンプルダー郡にあるムニシピ。ジローナ県の北東部に位置し、ジローナ県クレーラ、フランスのセルベール、バニュルス・シュルメールと接する。名称は、大牛の港を意味する。スペインの地中海岸で最北東。 コスタブラバの最北東に位置する。ポルトボーは、リオン湾沿いの平坦でない土地に位置するために、トラモンターナの強風に苦しめられている。この町は、自治体の中央に位置し、住民の大部分は、ポルトボーの街中に居住している。2001年に、マリーナが建設された。1659年から、スペインフランス国境となっている。1872年に、 鉄道路線が開通し、国際駅が開業した。1929年には、バルセロナのサント・アンドレウで、パロマール地区出身のジュアントーラスイ・グアルディオラ設計による鉄と、ガラスによる大きなガラス張り屋根を持った新しい駅舎が建設され、この作品はトーラスイ・グアルディオラの代表作の一つとなっている。1934年に、それまで、 ポルトボーの一部だったクレエラを分離した。1940年には町の近くでスペイン内戦最後の戦闘が行われた。同年9月27日にはポルトボーのホテルフランシアでドイツ人哲学者、歴史家のバルター・ベンヤミンが自殺している。抽象的な形を持ち山がちなジローナ県のピレネー山脈を思わせる芸術家谷カラバンによる 記念碑が街中にある。この記念碑は、風景画に20世紀の移民への生活上の脅威が、実在した状況を想起させるシンボルが挿入されたものとなっている。1950年代末期、ヨーロッパの北側からの初の観光客がスペインに到達した時、ピレネー山脈の先にあった、最初の街は、国境の街、ポルトボーであった。 フランス国境を車で越えてきた者は岩だらけの海岸沿いを進む曲がりくねった道路に感動した。スペインとその他ヨーロッパとの接点であるポルトボの鉄道駅はよく知られている。二カ国間で客車の機関を変更する間の待ち時間は乗客にこの街を歩く機会を与えた。このことは偉大な美しい自然を害した。砂浜、カフェテリア、レストラン、 売店が道沿いに立て並び、日中に多くの観光客を引きつけた。街中には出入国者向けの店が多数あり、アルコール、タバコなどを売っている。革製品と服はフランスよりも大幅に安い。谷に位置する街の地理的特質は過度の開発を抑制した。このように、ポルトボは自然に囲まれた小さな街である。 湾に面した大砂浜は7月から8月にかけての最盛期を含め1年を通じて喧騒に包まれることはない。浜辺からはカタルーニャリャグトのような古典的な船を眺めることができる。かつては釣りに使われていたが現在では観光用に使われている。ありがとうございます。